続きまして28番小鹿市の伊藤福光さんです。どうぞ。三味線演奏の部優勝伊藤福光様、あなたは第3回秋田民謡全国大会において当初の成績を収められました。よってここにご了承します。平成23年10月2日秋田県民謡協会理事長佐々木稔。協会長の東京都民党の盾が贈られます。はい、おめでとうございます。はい、優勝、三味線の村北に方です。はい、おめでとうございます。それでは次の総裁は2代目浅野梅若先生にお願いします。秋田県民謡協会賞優勝旗浅野梅若旗でございます。ございます。こちらの方は千葉義人先生お願いします。おめでとうございます。そして伊藤さんには ABS 秋田放送賞が贈られます。代理として大会実行委員長大藤正造さんよりお渡しをお願いいたします。優勝の伊藤福光さんでした。おめでとうございます。じゃあこちらの方にどうぞお並びになってください。準優勝は加藤里音さんです。それではここで秋田県民謡協会賞の賞状と盾を佐々木理事長からお渡しをお願いいたします。
表情秋田三方節三味線演奏の部準優勝加藤里根様以下と思いあります。おめでとうございました。会場から大きなお声いただきました。